今夜もいい天気ですね。こんなに平和なのに邪魔者なんているんですか？伝統前デイライトは犯人たちの侵入を防ぐ目的でいることです。また、不沈無知で殺人者に追われる状況でもっても大きな脅威かと。あなた方に人間。この件のジャンルが恋愛シミュレーターであることを知っている。いやー、こんにちは皆さん。他の人と違っていつも一次元にいこしている私が、文字通りですね。特有の立方体的思考を発揮する。また、文字通りですね。今日のゲームはデッドバイデイライト。 この話をしようと思っている代わりには遠慮が広すぎます。さあ、では軽く始めてみましょう。ちなみに他の方々は街のフェスってどこに行ったのかわかりませんが、このハツ天気だけ直して手伝いに行ってみましょう。まあ邪魔もないので忙しいことはないです。回数が早すぎます。OK、修理完了。他の方も来ました。あそこはハツ天気がないんだけど。それはどうでもいいですしね。私たち、一体何のためにまともなスチームオイルのガイドでやっているんですか？ここにはとても論理的な理由がある。何ですか？ ゲームが使わない。嫌なんで。わからぬ。まあ大まかに言うと仕方なくモバイルで2てきたいうことです。本当に涙が目の前を隠しますね。性能か悲しくなりましたか問題はありません。ゲームの根幹はまだ残っていて、職人は装備を選ばないということですから。現在の実況界で最も装備に依存している人がそんなことを言って、それでモバイルはどうですか？ UI が少し実践圧縮されたのは見えますが、特に違う点なら、スグーシロを振り返るボタンがあり、発電機がどこにあるのかや、画面が小さいから意外とこんなことは考えておきましたね。頼むのは、そして、 ちょっと、ボタンが発電機がどこにある。今回はなんか平和ですね。出口まで2つしかなってないのに誰も怪我をしちゃった。ちょっと機能しまちが。なんですか今。古典的なテクニックだよ。能力1つを吹き飛ばして手こんにちを押し続けてるんだ。死にましたね。死んだね。調査総でなくても死神だけ。いやいや、ちょっと、落ち着いて。ゴミを立て、いや、中級を立て、長男。ちょうど中級でいいから助けて。え、本当？なんだよ。本当に送ってくれるの？人の言うことをよく聞きますね。やっぱり世の中のことは知らない。何で移動して待ってるんだ。本当に重要な話。 どうやって下ろすの？ショット先輩。先輩。キラ先輩。お疲れ様。先輩死ぬ死ぬ死ぬ。シロー。まだ血も飲んでいないのにです。あいつスキル差使わなければ何一つできることがない。ないやつなのにスキルを使いました。ちょっと。なんだ。まさか。いくら初心者でもあれくらいだったかな？うん？いや、そうじゃない。はい？今ので見過ごした点がありました。あれは、 あれは、テレビネタから皆さんとか見たことある。わあ、それなら良いですよ。こうなったので最後の出番を稼ぎましょう。推薦証の達人機などが第三次元のあの相手になるはずがある。君は殺気も言いましたが、回収が早すぎます。あの発電機の表示は確かに役に立ちますね。一応探すのにもそれなりに有用で押して信号の音も申すあれ。あれれ、もう一人やられたの。まだ発電機も回ってないんですけどね。最初から起きの得ですね。それでは私はすぐに発電機から着きます。心にさえしないのか。本当に行かないんですか？行かすのがいいと思うんだけど。救出。この装備 無理だよ無理。殺人鬼がゲーム中にトイレの電気に携帯電話を落とさない限り。わあ、しかも本人のクリニックに入れるじゃん。あれは何ですか？モバイル収益を奪おうとする切実な努力だね。そしてこれも長期的にお得だよ。あとでみんな私たちの話。オッケー。いや、まあ一度くらいミスができるんじゃないか。しました、修理。お疲れ様でした。 さて、いつの間にかかかっていたおじさんも解放されたのを見て、おそらく殺人鬼の電話機がトイレに侵入したとは押しめて座り込みに成功したようですね。その間私たちはこの隙間を利用して一つの発電機を修理することができ、ほら、誰も働いてない。みんなどこにいるのか見えません。まずは殺人鬼の注意を引っ張っていると信じて私でも発電機をつけてみましょう。チームインに信頼を持ってみてください。まだ静かだからこれさえすれば、断じて聞いたか、聞いたかな、聞いたのかな。そんなこと言う間があれば早く反対側に走ってください。いや、バレないかもしれない。OK、聞いた。 オッケー、オッケー、落ち着けましょう。今一番興奮しました。とりあえずどうしたのかはわからないけど仲間外れにしたみたいです。あちらの画面が小さいのは同じですから、一度消えた人は探しに行こう。違いますよ。ちょっと聞いてみて。オッケー。やってばー。これ何かみんな見たら貼りが見えるんで、させたりしてたけど、この人とかいるの？今一直線に走るのも、あちこち立派なものなの。今できることは思いっきり走るとこしかないのに、すごく十分ですね。またまたしたんだけど、やはり変わった。コントロールの本当の被害者はあっちだったのか。こうなると今まであんなに叫んでいた私が恥ずかしく。 また通り合って抜け出しました。パターンが同じがね。代わりに山内さんが2つ捕まりましたね。2人で交互にクロスしてますね。あの人もう一度引っかかって、そろそろ危ないのに。今度は助けてあげましょうか？一度行ってみるのも悪くなさそう。今は余裕があるから。感謝みだ。いや、もう。誰かから発電機が使かない。まあいいですね。発電機も1つしか残ってないし、まだ誰も死んでいません。意外とどうにかうまくいきます。大半がコントロールのためだろうが、そしてこの音は保護修理された発電機です。他の人が詰めていったのでしょうか？最後には私のです。盗んでいきますね。さあ、出ていきましょう。パーフェクトゲームなんですよ。 ちょっと待って、さっきおじさんが見えないんだけど今追われるのではないでしょうか。ドアは開いたから助けに行くの。もう出たよ。はい。モバイルプレイしてみた感想はどうですか？まあ同じ DVD だよ。使用機器のコンポン的な問題を除けば原版とそんなに違う点は見えない。そうですか。
くつかのコラボキャラクターはできないけど全部方法がある。そうです。いやちょっと一体何してるの。関係してきてて犬さんにコラボキャラクターはないんですよね。じゃなくてこれはただ原本ゲームじゃん。